こんにちは。こんにちは。あ、ちょっと匂わせみたいなちょっと影みたいになってる。正探偵、そう、珍しく正探偵自分の着てみた。なあちゃん、あー、あとで。意外と髪色落ちてない。嘘。いや、みんなね、染め直してるんや。シンシンはそのままやから。別におしゃれアレンジではないです。あ、でもこうやってリボン殴らってさ、あの触れただけじゃダメなのかな。触れただけって何？あのここで描きますじゃなくて、うん、あのあー、そういうことね。え、よくやるで。やる？うん、なんか配信しますって言って、うん、何も決めずに自分で、え、そうそう、うん、後でやるみたいな。ありだな、別に。うん、え、書かへんってこと？今ので触れたに入るって一瞬すぎ考えてる風は出しといたらどういう似顔絵がいいと思いますか？あ、そう、あ、でもお前ニュアンスだけ決めて。シンシンのはバリ手抜きでした。ちょっとえ、なんかさ、そんなちょっとほんまにすいません。むずいよな。難しい。いや、映画の苦手やねん。で、みんなめっちゃクオリティ高すぎて、恥ずかしい。今だって提出してる人みんなめっちゃガチで上手い人。増えました。他のストーリー見られへんかって言うんだよ。どれだけ見られるの？え、なんか見せてくれしたの、うん、なんかさ、見る前に消してんけど、消したやろ。いや、あれちゃんと24時間マジ？やってました。私が見たいのとこだけ。はい、そう、バリ無視するやんって思う。なんもさ、見られへんかって言うて。もう一回乗せて。生放送乗せました。うん、もう一回めっちゃ押してるって思われる。正探偵今全然考えてない。この服着てちょっと考えてた、どうしようかなって。迷う。色だけ決めた。まあ、ライブが終わったら真剣に考え始めようと思います。それまでは一旦忘れます着そう。え、今年？あれまあでもね、ピンクもいいなって思ってんな。迷っててんで、可愛いやん。最近ハマってるけど、でも、手でぼかすやつないの？うわ、
まあちょっと真剣に考えたいと思います。かっこいい系はしないかも。なんかポップな感じにしよっかな。真剣に、はい、ライブ終わったら真剣に考えるので、とりあえずライブ集中します。ライブに集中しときます。映ってる。なあちゃん、なあちゃん、みーちゃん、やっぱ人気なんか。あ、やばい、みーちゃん映そうと思ったら結構裏側が裏側が映ってしまう。はい、みーちゃんです。浸透してんの、ちゃんと。なあちゃん、みーちゃんはしてない。うちらのファンの間では浸透してるよ。でも他の外に出た時に、なんかなあちゃんみーちゃんでみたいな言ったら、え、何それみたいな。何急にみたいな。なあちゃんとも呼ばれたことない。ない。みーちゃんとも呼ばれてた。誰と誰ってなる。なあちゃん顔じゃないな。なあちゃん顔。なあちゃん顔。うん。何顔みたいな話してる。あ、したかも。何々っぽいみたいな。ほんまやな。好きやな、この話。旦那さん、旦那さんって言われてんねんけど。わしが、はい、旦那さんや。ほら、ほらほら、ほら、旦那さんや。お世話になってます。旦那やったんか。旦那ですよ。旦那と配信。旦那と配信してます。確かに昔のアイドルみたいな、あちゃんって。確かにいそう、かわいい。でもさ、ミカナが旦那とか言ってるけどさ、うん、レイコ曰くさ、うん、シンシンがあれやんな、うん、支配者だ。あそう、スリーブやった時にシンシンが支配してほしいみたいな言われて、頑張って支配してみた。絶対逆やと思ってたから、うん、見てなかった、そっちの振り。絶対ちゃうやろって思ってた。シンシンが年上やから支配するだわ。確かに、でもシンシンはお姉さんやからってめっちゃ言って言われる、レイコちゃんに。そんな姉さんキャラじゃないよ。姉さん、ね、何ぐらいやらな。何ぐらいやった。やってないやん、どこにあんの髪。やったやった。ちゃんとクーピーの紹介もした。クーピーの紹介はいらん。どうしよう、うん、何系で行こうかな。おー、色鉛筆だ、久しぶりに見た。何系で行こう、決まってないやん。何系で行くか決まってないやん、うん、声が聞こえる、うん、ね。
しゃいでる誰かが。何の音？嘘、なんか音した。モンさん、メンレボ、レコードした。嘘。え、怖い。携帯は正常やで。私の携帯は正常に動いてるはず。え、嘘、なんでだ。衣装もやってた。そう、僕以外の誰かの衣装めっちゃ好きやれ。あれ、渚さんの衣装かな。誰の店や。こんにちは。あー、手持ちやから怪奇現象か。え、嘘、なんでやろ。霊感ない、霊感ないから聞こえへんかった。毎日暑いね、暑いね、やばいね。今日30度ってマジ。ね、あのストーリーで質問募集してラジオやったんやけど、あ、めっちゃすぐ締め切ったの、30分後ぐらいに。だからあの最初の方に送ってくれた限られた人の質問しか読めなかったんですけど。信州と仲いいのって言われた。普通一番困った普通かな。普通です。あ、やばい、自分のやつ忘れてた。めっちゃほったらかしてた。心身にほったらかされてどんな気持ちですか。ビビった、びっくりした。普通やんな。普通やで。うん、普通です。うん、あ、泣いてる泣いてる。普通うん、普通とか言うから泣いてるわ。普通なんやね。え、なんかめっちゃいい匂いする。みかにゃほんまに。シャンプー、お風呂の匂いする。お風呂の匂いお風呂入ってきた。シャンプー朝も入る。え、だからか、うん、めっちゃお風呂の匂いする。お風呂の匂いらしい。お風呂の匂い、お風呂のさ、匂いの香水欲しいねんけど。あ、でもあるかな、お風呂シャンプーのお風呂上がりの匂いみたいな香水。え、でもなんかなくて。でもさ、どうしてもアルコール臭出ちゃうよな。そうないんかな、なんか誰か知りません。なんか昔さ、流行ったさ、ピンクとかのパッケージのさ、泡みたいなさ、シャボンみたいな。ドンキあるの？ドンキあるかな？ありそう。あ、そう、そんな感じのやつ。それめっちゃ流行った、お風呂の匂いって言って。へえ、流行ってなかった。山口では。ちょっと山口では山口流行ってなかった。香水なんかないわ。あれやろ。山口の香水といえば、あの、のぐさちぎってこと。その匂い必死にこうやって。あ、その匂い消すと。やばい、なかなか山口県民すごいな。すごいよ、ね、発想力が。先生なんかないからね。自分でね、つけるんや、匂いを。原始的なやり方。
踊るとき自分の見せ方どうしてますかって急にアイドル心身への質問かな。自分の見せ方どうしてますか。どうしてますかね。どう見えてますか。ずっとプリプリしてるよね。うん、プリプリしてる。でもミカにもプリプリしてるへん、うん、あれやで、なんかさレイさんにさ、うん、あの定点でも分かるくらい2人楽しそうって前言われたやん。あ、うんうん。でもさ思ったけどさ、うん、ダンス下手やからさ楽しそうにするしかない。え、そうやね。そう、しかもまああのそのガツガツダンスよりも可愛い曲の方がやっぱ得意やん、うん、だからそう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 、下手なのが、うん、まあそっちの方が楽しいのもあるし、そうそうそう、だからプリプリすることやな。気に気をつけてることはプリプリすることです。プリプリする。今日はプリプリしてこう。してこう。メロスもな。そう。ぶりっこポーズとかして。雷鳴もな。雷鳴もな。フリーあるからやっぱ雷鳴は。プリプリしてこう。ぶりっこしてこうか。で私は一足お先にランキング読みます。私も一足お先に。13位。ヘーゼルナッツ。ありがとう。12位。キノー、ありがとうございます。11位。キョウリュウさん。10位。モモカちゃん。ありがとうございます。9位。野原しんのすけ。のすけ。ありがとうございます。8位。マッツンヤ。ありがとうございます。7位。ロンドベル。ありがとうございます。6位。だし巻き卵、ありがとうございます。5位。はっちゃん、ありがとうございます。4位。沸騰注意、ありがとうございます。3位。ともたん、ありがとうございます。2位。レオさん、ありがとうございます。1位。京都の親父、ありがとうございました。内容のない配信で。え、違うよ、何グラ切れたんやから。有意義な配信よ。そっか、うん、何グラしたもん。だってクーピーの話クーピーもね、しっかり宣伝したんで。クーピーさんね、お仕事ください、うんこんなんでもらえるかこんなんって言ったらあかんやろクーピーの仕事あるやろ、うん、クーピーは好きですよ、すごく。クーピー仕事待ってます。はい、じゃあバイバーイ。バイバーイ。ありがとうございました。